て。いつもの散歩道、仲良し小道に来ましたが、こういう状態でまだほとんど人が歩いていないんで、これはとても今日はウォーキングできそうもありません。残念ながら断念して帰ります。いや、それにしても思ったよりすごいわ。残念。2014年2月9日日曜日朝8時10分をちょっと過ぎたとこです。昨日から降った大雪で丹沢連峰の雪景色ものすごい綺麗です。ずっと行くとこれが丹沢です。あ、丹沢じゃない、これが大山です。でずっと引きますと我が団地からが映ってきます。こういう状態です。